明けましておめでとう。うぶなし、うるさいよ。うるさいんだぜ。騒ぐな騒ぐな、わらわら。3周年と同じことしててさ。しょぼーい、もうみんな明けおめなのにテンション低いぞ。明けおめなのはおめでたいけど、うぶなしテンション高すぎなんよ。ということで気を取り直して、明けましておめでとうございまーす。さあついに来ました2024年。今年こそは1000人超えたいよね。1000人超えて人気になりたいんだぜ。さすがにまだ1000人は早いのでは。確かになっても800か900ぐらいがギリかもな。でも確かに登録者数1000人いったいよ。せっかく大地さんやゆうちさん、バスデルの皆さんと仲良くなれたんだもん。大さん現在深夜テンションなんですな。あ、わらわら、これ深夜テンションなのか。わらわら、普通に深夜テンションなのくさ。よくあることなのではないのかぜ。はいはい、早速今年の抱負話していきます。そのまま行くの大丈夫か。なんか不安だけど任せるわ。わらわら、改めまして明けましておめでとうございます。今年2024年もよろしくお願いします。それじゃあここからは僕だけなので4人は退出してます。2023年は大地さんに出会い、ゆうち動画班としての活動を始めた年でしたよね。今年は去年よりもっとパワーして、4月から茶番劇ドラマ、3月からオメガクラッター実況などなど、いろんな新しいことがありますよね。さて短いですが、最後に今年の抱負に行きましょう。今年の抱負は登録者数1000人、そして茶番劇ドラマ完結、そして大型コラボをしたい。この3つが今年の抱負です。そしてなんと年越しライブでついに730人を突破いたしました。マジでマジでありがとうございます。これからも個人チャンネル、ゆうちチャンネル、そして RSD4 グループチャンネルともによろしくお願いします。とりあえず個人チャンネルの登録者数1000人目指して頑張ります。ということで、今年の抱負の動画終わります。ご視聴ありがとうございました。チャンネル登録、高評価、コメントよろしくお願いします。2024年もこのチャンネルをどうぞよろしくお願いいたします。それでは、サラダバー。